知事からは、沖縄県としては是正の地位取り消し訴訟を提起する考えはない、さらに国地方係争委員会の結論を重く受け止めて真摯に協議を行うべきである、こういう意向が示されました。沖縄県が訴訟を提起しないのであれば、政府として司法判断を仰ぐ手続きと協議の手続きを並行して迅速に進めていくという和解条項の趣旨に照らし、明日町自治法に基づき不作為の違法確認訴訟を提起する旨を伝えました。また私から国のこのような対応に関して、和解条項は有効であること、確定判決には従うこと、さらに政府と沖縄県との協議については引き続き継続すること、このことについて知事に確認をいたしました。知事からは異存がないとの発言がありました。いずれにしろ政府としては引き続き和解条項に従い、訴訟と協議の手続きを並行して進めるなど、政治に対応する。